喉が渇いたんで水分補給しましょう。今日暑いわ。気温30度あんじゃないの。真夏日ちゃう。皆さん真夏日はね、こまめに水分補給してくださいね。水分大事ですから。生き返るわ。見てください、あんなところに獣がいますよ。もっさもさの毛が長い獣がいますね。なんだあの獣、危ねえな。結構距離があるね。今のうちにこっちからゆっくり目をそらさずに後ずさりして、視界を外れて、外れた、よし逃げろ。なんか変な獣がある。変な獣が、なんだこの獣は。目あるぞ、あれ耳も生えとる。なんだこれ、ほら耳がついとる。目があって、鼻があって、多分口もあるな。で、足がありますね。尻尾も生えてますね。で、毛が生えてるんで獣の仲間でしょう。足は4本あるみたいですね。何やっとんだこいつ。葉っぱを獲物と、なんか獣が2匹になりました。なんか喧嘩してますね。獣が喧嘩しとる。野生の獣が、ほらなんか虎みたいなんだ。虎が喧嘩しとるわ。野生の虎だよな、あれ。虎の一種だよな。あ、なんかケツこっち向けてる。汚ねえケツこっち向けんな。ほら虎の一種ですね、これは。虎の一種が喧嘩してますね。虎が、なんだこれ。虎ですね。あんなところ大きい獣がいます。大型獣がいますね。大きめの虎がいますが、大きめの虎のような獣がおりますが、これが親かな、お母さんかな。ママ獣ですね。あ、なんか獣がこっち来た、足元来た。何もやらんぞお前、何もやらんぞ獣。あ、これ夜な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 、危ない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 。獣に目つけられてる。これ獣が目そらしましたね。こいつはまだね、子供かな、子供なんでちょっと甘いですね。野生の世界ではね、目そらしたら負けなんですよ。ケモちゃん、これ触れるのかな。触れた。触っても大丈夫か。怖い。でも可愛いな、トラみたいな獣。これトラの一種だよな。大きくなったら襲われるかもしれん。親が見とるからさ、あんま手出したら親がうわーって襲いかかってくるかもしれん。危ないな、ちょっと獣ちゃん、ちょ、でも可愛いね、この獣ちゃん。よち、獣ちゃんは可愛いでちゅね。可愛いでちゅね、獣ちゃんは。よし、ちょっと恐る触ってますけど。ケモちゃん、かわいいね。ケモちゃん、かわいいけど何もあげませんよ。獣が茂みに去っていきますね。茂みの中に。皆さん、野生の獣はね、危険ですよ。危ないっすよ、本当に。気抜いたら襲いかかってきますし、なんかね、感染症持ってたりとかしますから、危ないっすからね。むやみやたらにね、触んない方がいいっすよ。てか近づかない方がいいですね。あと野生の動物にね、餌はあげないようにしてください。やっぱね、野生失っちゃうと大変なことになるんで。